すべし者いざ我の元へと誘わん。世界を作らんと我は怒る。新たなる世界を作らんと断りも知し者どもが参じた。なれどその意志はことごとくに断たれ、新たなる世界への光はついえと。一匹の悪魔の手にかかった。お前は創生を望んだのかもしれない。だが悪魔がいくら求めようとも、その呪いに染まりしてな断りをつかむことはない。それを知ってか知らずか、お前は世界にならんとして暴れ奪い、他の創生の光を消した。お前の身に力は満ちた。だがお前の心はうつろになった。そしてお前はなりおおせたのだ。まごうことなき破滅の霊にな。もはやこの世界にある意味もなく、我は消え、次の機会を待たねばならぬ。だが、我は恨みを置くぞ。世界を死に至らしめたお前の上に。何時よ、去れ、そして呪われよ。力に飢えた破滅の霊よ。
世界と引き換えに生まれた悪魔か。こんなに素晴らしい悪魔はいないね。家具土は君を呪ったけれど、僕は君を祝福するよ。もう君の上には光はない。だけどそんなものは必要ないだろう。君は闇を力として生きていけるんだから。それじゃあお別れだ。僕は行かなくてはならない。だけど君のことは忘れないよ。いつかまた会うだろうから。さあ行きなよ。世界は作られなかったけど、君が望んだ混沌は残っている。そう、悪魔たちの千年王国がね。
世界こんな家具もうだけ君そうだけどさあ世界そう